よし、というわけで続きやっていきましょう。龍が如く7。前回はサブクエ中心にやってたんで、第5章龍坊の男マブチのアジトを探しに反転鐘楼に向かうということで、店長の敵を取りに行くぜ。てかバイトクエストとかあるからね。まあこれは、まあ、気づいたらやろうかな。気づいたら。あとこっちね、なんか会社経営とかあるから、ちょっと経営とかやってみたいですね。ちょっと興味あるね。てか筋もんも溜まってるでしょ。キャッチ中堅ホストがだんだん溜まってきてはいるんですけど、荒くれシェフとかね、こんなんいたか。まだレア度1とか2ばっかだからね、そこまでなんかレア度高いやつはまだ見つけてないかな。ほとんど1、2とかだな。ローションまみれとかね、こんなんいましたね。ぬるぬるキックとか、マジで気持ち悪い。へそでかくね。かかってきなよ。かかってきなよって。やば、言いがかりつけたくなるわ、こんな。あ、すすむちゃん、これあれですね、サブクエ。サブクエでね、見つけた。やっぱサブクエやると、レア度高い筋もん手に入るのかな。手に入るっていうか、見つけることができるのかな。ヒーローとか、これあれでしょ、バイトヒーロー .com の社長さんでしょ。デリバリーヘルプとかでレア度高い人たちを呼べるようになると。これはまだちょっとわかんないね。どれだけの人呼べるか。さあ行きますか。おいおい、ちょっとなんか危なさそうだぜここ。想像していたのとは随分と違うな。横浜っていいや、もっと華やかなさ、中華街みてえな。ここ中華街じゃないでしょ。おい、一番。バカ。なんだよ、いきなり。なんか言っちゃいけないこと言っちゃったとか。ここじゃ口が裂けても中華街の話はすんじゃねえ。お前の言う中華街は駅の向こうにある観光地だ。でも昔、そこから、あぶれて追い出されたのが今この辺にいる連中なんだよ。中華街で島争いがあったってことか。ヤクザかよ。ま、似たようなもんかもな。戦後ここらの中国人らが食うや食わずでいるとき、すぐそばで中華街だけはきらびやかに、繁盛してたわけだ。そんな同胞の姿を見せられたら強引にでも分け前にありつきたくもなる。確かに空気全然違うもんな。だが、受け入れられはしなかった。その時のことで、今も横浜流満は恨み骨髄でね。そうだったのか。ここにいる彼らは中華街を追われた一派の子孫だ。島争いに敗れたと言って、今更帰る国もなければ行くあてもない。下手に刺激すりゃ、半貧流満だけじゃねえ。普通の住民だってぶち切れてくるぞ。めちゃくちゃ言われてんな。中華街っていう言葉だけでもアウトなのか。中華街の話はしねえように注意して聞き込みをするよ。俺たちがマブチをとっ捕まえようとしていることは悟られるな。警戒されないように、最初は世間話から始めるんだ。会話の流れで自然とマブチの居場所を聞き出す。いいな。わかった。そういうの得意だぜ。何でもいいのかな。誰に聞いてもいいのかな。喧嘩にはならんだろうな。お、この人、おばちゃん。おばちゃんはね、優しいから。いやー、この街って絵になりますね。絵に？ここで写真撮ったら面白いのが撮れそうだなと思って。悪いことは言わないからやめときな。反転鐘楼でカメラなんて持ってうろついた日にゃ。ここ日本ですよね。カメラ持っただけで。それってやっぱりハンピンリューマン？おっと？去ってったよ。関わりたくないって感じか。この柄の悪い兄さんは？こんばんは。お兄さん、いいがたいしてますね。ふっふっふ、だろ？俺は毎日鍛えてんだよ。仕事柄舐められちゃいけねえからな。
舐められちゃいけねえ仕事っつうと、やっぱ裏稼業か。ああ、そうだ。反転勝炉で裏稼業ってことは、つまりあんたは反品。舞台の大道具さ。裏方は舐められがちだからな。どんな重たいものでも持てるように鍛えてんだ。違ったね。てっきり反品リューマンかと。今なんつった？ちょっといきなりすぎたかな。この町は反品リューマンの島なんでしょ。ところでその幹部のまぶしさんってちょっと春日、それはダメ、帰れ。あ、ちょっと聞き方悪いわ。もういきなりまぶしさんの名前出たよ。お、このガキンチョは、こんばんは。こんばんは。お、良さそうな反応。可愛らしいよ。君はアンマンと肉まんどっちが好きだ？怪しいおじさんだろ、もう。ただの肉まん。じゃあ肉まんと中華まんなら。中華まん。そっかそっか。じゃあ中華まんとリューマンならどういうことだよ。リューマン聞いたことあるよね。ハンピンリューマン。ダメだ、春日にはこういうの向いてねえ。まあまあ変なおじさんいる。確かに変なおじさんです。でも一応ここでは飲食店あるんだね。営業はしてるね。マブチはおるか。ハンピンリューマンのこととなると何も喋っちゃくれねえ。それだけここの住民はリューマンへの忠誠が強いってことね。こりゃとてもマブチにたどり着ける気がしねえよ。諦めんなよ。聞き込みが足りねえんだ。聞き方が悪いんだ。って言っても難しいよね。ま、居場所聞くの。確かに結果は出ちゃいないが、聞き込みの効果は出てるみたいだ。おっと、マジかよ。あのおばあちゃんかな、言ったの。ん？ハンピンリューマンか。ああ、間違いないだろう。なるべく遠くに離れておけ。あのおばさんかっこいい。なんで？なんでって、女には危ねえだろ。前回そこら辺のチンビラにナイフ刺されたけどな。女だからって舐めないでよ。男気ある。いちいち噛みつくんじゃねえっつの。リューマンのことを嗅ぎ回ってる日本人ってのはお前らだね。俺たちはここに飯を食いに来ただけだ。ふざけるな。何を企んでるんだ。いや、なんかの勘違いだろう。俺たちには何のことだか。そうですよ。どこか美味しい店を探してるだけで。ね。ナンバーの時だけちょっと声変えよう。おっと、サイコが黙ってる。じゃあ、続けてお店探そうかな。春日が何しでかすか、こっから。おい。まさか。直に聞くつもりじゃないだろうな。やっぱり小芝居はやめだ。こいつらもうただじゃ済まねえって顔だからな。おい、俺たちを嗅ぎ回る理由は何だ。正直に吐け。ああ、俺は正直者だから教えてやる。俺らが働いてたソープランドの店長が殺されてな。その殺しにあんたらの幹部のマブチが関わってるみてえなんだ。マブチの居所を教えてくれ。うわー、ダイレクト。だろ、聞き込みの手間も省けて手っ取り早いもんな。またこれだ。もう勘弁しろよ。そういうことか。おい、さっきのやつ、体鍛えてたやつかな。だがこの反応を見る限り確実にマブチは黒だ。立派な情報が手に入ったな。すげえ、ファイトスタイルだよ、最高。やったね。やったねって、のんきなこと言ってる場合かよ。うるさいわね。私はとっくに腹くくってんのよ。あんたも男でしょ。怖っ。おい、ね、これ、梅花園の次男坊に連絡して、カワハギの準備させておけ。汚い皮剥いだら、ね、これ。なんとか頭に使わせろ。肉まん？怖いね。
生きたまま剥ぐのがリューマン式だ。安心しろ、すぐに正気を失って痛みを忘れる。上等だ、かかってこい。バトルです。レベル14か、しんどいな。とりあえずサイコはね、結構強いんでね、このボクサーマジ結構強いよ本当に。ちょっと春日勇者の号令、味方全体の攻撃力を上げるって、これやろう。これでみんなの攻撃力が上がる。そしてナンバー熱気ブレス、よし一撃で倒した。ちょっと女子に向かってナイフ振り回すとはどういうことだ。よし倒せ倒せ、やばい、サイコが危ない、サイコが危ない、サイコが力尽きた。よくもサイコ、サイコ狙いすぎだろ相手。メガスイング止めて消えろ。あべ、あたしさんも死んだ。結構ナイフ持ってるやつは厄介だわ、痛い。でもなんとか倒した。お、ナンバアピールしてんのかな最後に。こ、殺すなら殺せよ。何、俺たちリューマンに踊らされて口を割るようなやわな人間はいねえ。口割りそうな顔だけどな。たとえ殺されようがな、咲き上がって。おい、やめとけ。わお、くそ、結局誰も口を割らなかったか。とんでもねえ結束力だな。組織への忠誠心は薬剤以上だ。どん底の境遇の者同士の結束力ってのは半端じゃねえ。どうやってマブチを探すのよ。確かに感心してる場合じゃねえな。表にもなかなか顔を出さず、捕まえても口を割らずだとな、うん、どっかに金に汚くてすぐ裏切るような気合の入ってないリューマンがいりゃいいんだがな。お、考え込んでる。いた、いる。俺もちょっと思い返してみてるけど、いたっけそんなやつ、マジで。金に汚くて気合の入ってないリューマンが一人いるぜ。ほら、あのカツアゲ野郎。あれ誰。そんなやついたっけ。俺らがホーム、あ、はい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 、みかじめ取ってきたやつか。あいつのせこそは天下一品だ。やつなら金でなびくかも。で、どこにいるの、そのなんとかってやつ。まあそれが分かったら話は早いんだが、いた。いたわ。お、いた。あのスキンヘッド間違いねえ。バーかな。こんな簡単に見つけちまうなんて、やっぱ俺持ってんな。単なる偶然でしょ。ったく、いちいち文句ばっか。なんて言うんだっけ。名前がわかんねえ。見た目は気合が入ってるように見えたけどな。男は見た目じゃないわよ。私の読みじゃ少なくともあっちは小さいタイプね。後ろ姿でそこまでわかんのかよ。まあね、どうしたの、慌てちゃってさ。そんなことよりさっさと奴に話を聞きに行こうぜ。突入、あ、その前に近くに防具屋があるぜ。防具屋防具屋、ここの防具屋は結構いいんじゃないの。お金もちょっとあるしさ。ん、え。おい、態度悪い店員だな。
あ、ダメなんだ。今ダメか。買い物できない。怪しまれてますね。よし、じゃあ聞きに行きましょう。中華バブ。失礼ですが、どなたかのご紹介でしょうか。まあ、紹介制？紹介なんてねえよ。ただ通りかかっただけだ。申し訳ございませんが、当店は会員制となっております。他のお客様もしくはホステスの紹介がなくては入店できません。本当だ、会員制か。会員制？どう見たってそんな高級には見えねえんだけどな。あなたからどう見えるかはさておき、会員でない方はお通しすることはできかねます。じゃあ今ここで会員にしてもらえねえか。それもできかねます。それにそちらの方は警察関係の方でしょう。なぜそう思う？私も伊達にたくさんの方を見てきたわけではありません。何か私どもを疑われているのですか？不法滞在者の雇用を疑ってるってことか？そんなら心配ねえよ。俺たちは誓って殺でも入管でもねえよ。そうですか。とはいえ決まりは決まりですので、例外を認めるわけにはいきません。お引き取りください。ちょっと待って、ホステスの紹介があればいいのよね。そうですよ。あなたの知り合いが当店で働いているんですか？いないわよ。でもこういうケースならどうなの？私がこの店のホステスになる。そしてこの人たちをお店に紹介する。これでどう？はあ？ねえ？募集中？資格二十歳以上、未経験者、主婦、学生歓迎。当店は中国パブです。ホステスは全員中国人か中華系に限定していますので。私、生まれは日本だけど、両親は中国なの。だから私は中華系日本人ってこと。ここで働く権利があるはずよね。本当ですか？何よ、あんたただのボーイでしょ？疑うっていうの？いえ、そういうわけでは。わかったわよ。じゃあ私がここの店長に話しつけるわ。ついでにここのボーイが私のアイデンティティまで疑った挙句、門前払いにしたってクレームさせてもらうし。待ってください。わかりました。とりあえず店長に話してみます。ただし退入できるかどうかは面接の結果次第ですので。わかってる、早く案内して。おい、マジで大丈夫なのか？敵のアジトみてえなとこだぞ。何も起きねえとも限らねえし。あんたたちは命がけでやってくれてる。だから私も私でできることはやりたいの。大丈夫だからやらせて。わかった、無茶すんじゃねえぞ。任せて。私が何年キャバ嬢やってると思ってるの？じゃ、うまくいったら電話するから。あんなんでうまくいくか？あいつを、さっちゃんを信じよう。また三人に戻っちゃった。そんじゃ春日の言葉を信じて連絡を待つか。向田彩子が仲間から離脱しました。今のうちしっかり準備しとこうぜ。そうだな、武器も拾いもんとかばっかりだし。ナンバスと傘だよね、ビニール傘。俺たちいろいろ心もたないからね。仕方ねえだろ、この前まで無職の一文なしだったんだから。なるべく金かけずになんとかできりゃいいんだが。ああ、そういや、風俗街の方に凄腕の技師がいる工場があるって聞いたぜ。そこに頼めばバットとかもいい感じにグレードアップしてくれるんじゃねえか。今バット使ってないっすね、鉄パイプっすね。新しいものに買い替えるよりは安上がりかもしれねえな。おう、よっしゃ、じゃあ連絡待ちの間にその工場とやらに行ってみようぜ。どういう、なんかそんな危ない街には見えないけどな、ここ。あ、このルートはやばそうだな。このルートは
てかちょっと体力やばい、死ぬ。ここが工場、何これ、波ローマン製作所。漢字苦手だからわからん。ここが足立さんの言っていた工場か。おい、すんません。え、女性なんか用すか。あれ、どっかで見たことある。誰だっけこの人。バットを直してくれるって聞いてきた。絶対リアルにいるよな。あんた、ここの人。はい、サワスミレス。サワスミレ、一応ここの工場長なんですけど。工場長、こんな若い子が。え、若い女が工場長じゃ不安すか。いや、そんなことねえけどよ。モデルさんか。で、直してほしいっていうのはこのバットっすか。知らん。確かにかなり長期間ほったらかされてた感じがする。結構錆びてるし。まあ広いもんだからな。でも大事なバットなんだよ。ん？っていうか、もしかしてこのバットって勇者シリーズ？え？なんだそれ。製造元の倒産で一時期しか製造されなかっためちゃくちゃレアなバットっすよ。まさかお目にかかれるなんて。すごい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 。めっちゃテンション上がってる。ぜひ私に直させてください。今回は特別無料でいいですから。え、本当か。ええ、こんなレアなものをいじれるなんて修理工妙理につきますもの。ぜひにぜひに。ありがとうよ。よっしゃ、じゃあ早速。お、気合入った。作業に入ります。よっしゃ、行くぜ。めっちゃいい感じ。職人だな。すげえ気合だな。私元ヤンなんで、何でもかんでも気合入れたがるんすよね。それより、はい、これお待たせしました。うお、ピカピカ。すげえ、新品みてえにピカピカになってるじゃねえか。有刺鉄線の部分どうやってやったの。これからなるべく傷まないように特殊なコーティングも追加したっす。以前よりも喋り方硬さも丈夫さも向上したはずっすよ。すよありがたく使わせてもらうぜ。すげえ腕前なんだなあんた。ま、修理の腕は自信あるんすよね。経営の腕の方はからっきしなんだけど。そういやガランとしてるな。一人だけ？経あんまりうまくいってねえのか？あんまりっていうか、全然。今のご時世、服でも物でもちょっと壊れたら捨てて新しいものを買うのが当たり前っすから。修理工なんて入らないんすよ。それにうちは前の工場長、私の父親がダメ親父で、遊んで借金作って、その返済に機材の大半を売り払っちゃったんす。だからここに残ってるのは売れ残りのボロ機材だけ。そうなると受けられる仕事も限られちゃって、どんどん受注契約もなくなっちゃって。そうなのか。でも私はこの仕事が好きだし、ここも大好きなんすよ。この工場を始めた私のじいちゃんはすっげー腕利きの技師で、死んじゃった今でも私の憧れで目標なんす。そんなじいちゃんの思いが詰まったこの工場をなくしたくない。だから親父が放り出した後も一人でなんとか頑張ってきたんすけど、そろそろ限界かもしれないっすね。もう今の時代必要とされてないのかもしれない。修理工もこの工場も。あのよ、俺今がどういう時代なのか
よくわからねえけど、こんないい腕と情熱持って頑張ったんだ。今はどん底でもきっといつかうまくいくんじゃねえかな。え？まあホームレスから抜け出したばっかりの俺が言っても説得力ねえかもしれねえけどよ。でも少なくとも俺はこれからもこの工場であんたに頼みたいと思ってるぜ。それは忘れないでくれよな。熱い人なんすね。今の時代珍しい。お客さん、名前は？春日一番だ。春日さんか。さっきの言葉が本心ならまたいつでも来てくださいよ。バットだろうがなんだろうが新品以上にしてみせます。ただ次回からは金取らせてもらいますけどね。ああ、もちろんだ。こんなこと言って二度と来ないとかな。強化のほかに生産も可能と、装備の生産も可能になります。じゃあわざわざ買いに行かなくてもこっちの方が得なんじゃないの？絶対ぼったくるもんな、他の店だと。この姉ちゃん、男気ある姉ちゃんなら少しはちょっとサービスしてくれんだろう。出る。お、もう終わった。面接、面接うまくいったわ。マジかよ。今から接客するから、あなたたちもすぐに来て大丈夫よ。もう早いな、こと運ぶの。最後の紹介だって言えば入れるようにしよくから。新人なのにもうすぐ紹介か。オッケー。ちょっと製作所入ろう。製作所、あ、ちょっとなんかあそこにケースがある。ちょっと体力やべえな。レタスサンド、武器とかね、装備製作できるらしいから。ねえちゃん、春日さん、今日は何の様子か。スミレか。あ、スミレと雑談するってのある。そこそこ情熱レベル4の情熱があれば話を盛り上げられそうだ。いや、いいだろ、何でも情熱なくても。じゃあ武器の強化しようかな。あ、でも今んとこ勇者のバットだけ。いやさ、ナンバのさ、あのビニール傘も強化したいんだけど、ダメか。まあせっかくこれ強化してくれたから、あ、プラス2に強化するか。あ、じゃあプラス2に強化できそうだな。もう一回強化しますか。最後の仕上げ、お願いします。よっと、ピカピカにしてくれ。やー、できた。おお、やっぱできよすぎじゃん。できよすぎじゃん。自称勇者のバットプラス2。お、結構攻撃力上がったな。あー、まあ、素材が足りないか。色変わるな。うわ、楽しみ。次、武器生産。あ、やっぱ素材だな。素材結構大事だな。そりゃそうだけど。何これ。あ、これ、足立さんにつけられるね。霊気誘導棒。これはあれだろ。ナンバとかが使うやつだよね。防具生産。あ、ダメだ。ちょっと全然、素材がない。資金援助とかある。いくら投資しますか。あー、そっか。この製作所に、援助すれば。あ、もしかしたら今後生産できるものも増えるとか。しょうがねえ、スミレちゃんにはタダで武器を強化してもらったからな。まずは1万円投資させてもらうぜ。このゴーンは必ず返しますんで。あざーす。どういたしまして。じゃあちょっと武器強化っていうか武器生産で、じゃあこの霊気誘導棒、これちょっと足立さんにつけさせよう。なかなかいい感じっしょ。よし、工事現場の誘導に使う、道具に霊気をまとわせ、炎天下でも涼しく業務をこなせることを実現。あたしさんに早速装備させよう。たまにはまたお話ししましょうね。結構お金使ったな。あたしさん、新武器だ。もうその警棒はしまっておけ。これよ。おお、見た目も変わった。あとは防具だな。それに関してはまた素材が集まってからにしよう。最後じゃん、来たぜ。入れてください。おおおお、ニーハオ、いらっしゃいませ。ニーハオ、ニーハオ、いらっしゃいませ。ニーハオ、いらっしゃいませ。お、なんか違うキャラで、サイコはどこ。おお、こりゃ
なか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 いいな。いやはや、どの女の子もかなりレベルが高いぜ。テンション上がってる。私さ、こんな店があったとはな。なことより手は。どうも。もういないだろ。結構時間経ってそうだけどな。よろしくお願いします。おお、よろしくな。ニーハオ。いや、サエコって女の紹介できたんだが。サエコ？ああ、さっき面接受けてた子ね。ビップ席から指名受けてそっちに着いたわよ。ビップ？ビップ席？ほら、もうそのレベルに来たか。あの子、中華系なんて言ってたけど、本当はただの日本人なんでしょ？え、いや、あの子は中華系だったはずだぜ。そんな嘘、この店じゃ誰も信じないわよ。え？じゃあ、なんで採用されたんだ？多分、VIP ルーム係ってことで採用されたのよ。VIP ルーム係？ビップルームって響きはいいけど、この店のオーナーの友達とかヤバい関係者が遊ぶ部屋よ。嫌な客が多いからみんなあの部屋には行きたくないのよ。例えばリューマンの連中とか。そう、連中毎日のようにやってきては女の子に嫌なちょっかい出して遊んでるのよ。特に今日来てるオーナーの兄弟分とかいうハゲが特に気持ち悪くてね。ハゲ？もしかしてそいつってスキンヘッドの大柄な男か？そうそう、絶対ヤバいやつだよあいつ。サエコが危ない。女の子がつきたがらないから退入で入ったサエコって子が手がわれたわけ。マジか。はあ、かわいそうに。助けに行かねえと。じゃあサエコは今あいつと。いい加減にしてよこの変態。店長からはお前を好きにしていいって言われたんだ。さっちゃん大丈夫か。あのハゲ、私の脇の下舐めようとすんのよ。そりゃ変態だわ。やるならキスとかおっぱい飲むとか普通のセクハラにしろってのよ。その価値観も独特だわ。お前ら、ナンバのツッコミもいいわ。なんでって？あんたに会うためだよ、テイさん。そうか、やっぱりあの時の金を奪い返しに来たんだな。ちげえよ、あんな小銭取り返すために来たんじゃねえ。ちょいと事情があってハンピンリューマンの内情を教えてほしい。バカかおめえ、リューマンはその辺のチンピラとは訳が違うんだよ。内情をペラペラ喋るようなやつは誰もいねえんだよ。高い忠誠心と固い結束力だろ。知ってるぜ。でも本当にそうなのか、あんたでもう一回試させてもらおうと思ってね。何？やんのか？ここで素直に教えてくれりゃやらねえよ。でも言わねえんなら話は別だ。そっか、仕方ねえ。じゃ、一丁またここでやるか。ここだったら仲間もいねえだろ。お前の実力は分かったろ。でもな、そんなことチクっちまったら最後俺は真っ先に組織に粛清されちまうんだよ。逆だ、おめえの場合は喋らなくちゃ粛清されるぜ。は？喋んなきゃおめえがホームレスから金を巻き上げてたこと組織の上の人間に俺がチクる。どちらにせよだよ。どうなるかな。てめえら俺を脅とってるか。脅しとは人聞きが悪いが、まあぶっちゃけ脅しだな。すげえ、カスがこういうの頭働くな。バカなことをしちまったもんだ。キリュウだったら力ずくでいくもんな。ホームレス相手にせこいしのぎこいってたこと反省してんのか。でもちょっとと遅かったんじゃねえの？ちげえよ。あの時
お前に情けをかけたことを悔やんでんだよ。こんなことになるなら最初に会った時に殺しておくべきだったってな。おいお前ら、こいつら俺とリューマンコケにしたんだ。生かしておくな。八つ咲きにして横浜港に捨てちまえ。ブース、仲間いたんすね。てかここ狭いから全体攻撃効くな。さあ早速新武器、ちょっと待ってね、装備変えてんだけど。あ、今ここじゃ変えられねえか。ちょっと待って、手榴弾とか俺初めて使うんだけど、使おうかな。はい、手榴弾でーす。コロコロコロ、おおってあんま効かねえ。死ぬだろ普通。普通死ぬだろ。新しく作ったバット使いたかったんだけど、装備しとくべきだったな。メガスイング、やべ、最後にもちょっと行っちゃったっけな。最後行け。え、待って、最後1なんだけど、なんで。あー、やっちゃった。最後が力尽きてしもうた。ごめん。イケメッタ打ちだ。新武器霊気有望、聞いてんのかな。絆技で締めるか最後。絆技強襲の極み。これで終わるぜ。とどめだ、くたばれてい。ちょっとしか食らわん。よーし、倒した。3750円。くたばんのはまだ早いぜ。聞きたいことがあるっつったろ。誰がてめえなんかに。じゃ、チクるしかねえんだけど。待て、言えば絶対にチクらねえって約束できるのか。ねえ、組織の忠誠心も大事だろうけど、ちった人を信用してみろよ。ね、おめえを信用しろって、そいつはちょっとめんどくせえやつだな。よし、じゃあチクり開始。何？おい、店長呼んでくれ。こいつがハンピン・リューマンの名前使って弱えもんからカツアゲしてた件で話があるってな。分かった、喋る喋るってよ。お前らの聞きたいことは何だ。ソープランドの店長、なんで真渕さんがソープの店長なんて殺すんだ。あそこは清流会の島だと。何かの間違いだろう。でも今のところそう考えるのがストレートなんだ。まあ直接真渕に聞いてみなきゃわからねえけどな。マジで犯人は真渕さんなのか。私電話で聞いたのよ。手下がラオマーって呼んでいるの。確かに真渕さんは直属の部下にはそう呼ばせてるけど。え？お前て、おめえだってラオマーって呼ぶんじゃねえのか。いや、俺は呼ばねえ。だって俺中国語は喋れねえんだ。え？はっ、またリューマンなんじゃねえのか。バカ、ハンピン・リューマンが結成されたのは俺らのじいさんの世代だ。確かにそいつらはみんな中国語を喋れた。だが2世3世にあたる俺ら世代は生まれも育ちも日本で、だからその世代の中国語の能力は人それぞれ。俺が知ってる中国語なんてニーハオとシェイシェクラのもんだ。国籍だけの中国人ってことか。ああ、でも国籍があればまだマシの方さ。不法滞在者の間に生まれた子供は戸籍さえなくて学校にも行けねえやつも多い。リューマンには字が読めねえやつもたくさんいるんだ。一昔前のヤクザみてえなもんか。組織はそういう人間の受け皿にもなってるわけか。それも結束力の理由の一つだな。
マブチってのはどんなやつなんだ。マブチさんもこの町の貧困の家で生まれた。だがあの人は努力家でよ、死ぬほど勉強して一流の大学出て中国語、英語、さらに韓国語まで話せる。本人が切れ者だから側近の部下も頭が切れる人間しかつけねえ。俺なんかマブチさんと口も聞いたことねえよ。じゃあマブチの居所は。知らねえよ。電話番号は。だから知らねえって。知るわけねえ。同じ組織でも俺らとは住む世界が違う人なんだ。てめえはったりかます気じゃねえだろうな。嘘じゃねえよ。本当に知らねえんで。こいつ想像以上の下っ端だったってことね。あんた綺麗な顔して口は最悪だな。やばいよ最後は。わざわざこんな店に潜入までして無駄足もいいとこだったが。たく、お前も散々痛めつけといてひでえ言い訳だね。だっておめえリューマンの癖してマブチのこと何にも知らねえじゃねえかよ。しょうがねえなこりゃ。無駄足だったな。ああいい、もう言っていいぞ。お前ら。あ、なんだ。どうせいつか俺のことはチクるんだろ。あ、どうやらお前なんか勘違いしてんな。な、何を。俺らの知り合いが死んで、それにマブチってやつが絡んでると俺らは思ってる。だからマブチの情報をどうしても聞きたくてお前に手荒な真似をしちまった。で、お前は被害者面してるけど、元はといや、お前がやった悪さが原因だろ。まあでもな、俺らはお前を殺す気もねえし、ついでにお前が組織に粛清されて死体になるのも見たくねえんだわ。信用しろってさ。チクらねえって。嘘じゃねえ。これ以上何も知らねえようだし、もう用はねえからとっとと家にでも帰って。何も知らねえってことはねえ。え、他になんか知ってんのか。俺の知ってることといえば、そうだな、マブシさんはやり手でいくつもビジネスを抱えてる。その中でも一番太いしのぎがハンピン貿易公使だ。ハンピン貿易公使。まあいわゆる貿易会社だな。中国から食材や調理器具を輸入して日本の中華料理店に卸してるんだ。中華街の高級レストランだってマブシさんの会社から仕入れてる店がある。マブチは中華街が嫌いなんじゃねえのか。そりゃマブチさんなりの復讐なのさ。会社設立の頃は中華街の奴らは誰もマブチさんの会社を相手にしなかった。だけどハンピン貿易公使の輸入する品物はどれも一流品、しかも卸値が破格に安い。世の中ずっと不景気だ。となると中華街の連中も安くていい商品は無視できなくなる。ついにはマブチさんに頭を下げて取引させてくださいってな状態よ。今やマブチさんが輸入した食材がなけりゃ営業が成り立たねえ店もあるほどだ。なるほど、それがマブチの一番太いしのぎか。ってことはそのハンピン貿易公使にマブチは顔出してるってことだよな。そりゃどうかな。昔俺がバイトしてた時は一度も見かけなかったが。バイト？浜北公園の奥にハンピン貿易公使の倉庫兼事務所があんだよ。そこで中国から船で運ばれてきた商品を倉庫に入れる荷卸しのバイトをしてたんだ。1ヶ月くらいやってたが、マブシさんは一度も見たことねえよ。1ヶ月って短っ。こいつ根性なさそうだもんな。バーカ、荷下ろしはとんでもなくしんどい仕事なんだぞ。続かなかったんだな。よし、俺たちもやってみねえか。いや、いいキャラしてんな、このテイってやつ。やったところでよ、マブチに会えるかはわからねえんだぞ。とはいえ、今つながる線はそれしかねえ。そうさ、直接会えなくったってマブチにつながる何かが見つかるかもしれねえだろう。それに乙姫ランドが潰れて
みんな無収入なんだし。待てよ、倉庫のバイトの多くがリューマンの若い奴らだ。お前らみたいな日本人が行ったところで怪しまれるだけだ。雇っちゃくれねえぞ。なるほど。じゃあまたあの人に頼むしかねえな。だな、ハルワの神戸さんに相談するか。あの人ならうまいこと倉庫作業ぐらい斡旋してくれるかもしれん。ちょっとは給料も手に入るだろうし。お給料もらいながら情報も手に入る、悪くないわね。荷下ろしは女には絶対に無理だ。そんな甘い仕事じゃねえ。バカにしないでよ、キャバ嬢は重労働なんだから。じゃあ決まりだな、明日の朝一にハロワに行って都合してもらおう。よし、そんじゃ今日のとこは引き上げるか。あのよ。うん。俺がホームレスから金を取り上げてたこと、めっちゃ恐れてんな。まぶしさんに言わねえでいてくれんのか。マジで怖えんだよ、まぶしさんは。何度も言わせんだよ、大丈夫だ。でもあんたもなんで急に半品貿易講師の話をしてくれたんだ。本当に内緒にしてくれんなら仮になっちまうからな。だからよ、仮だなんてよ、やめてくれよ。信用してくれたんだね、ありがとうよ。あ、それとよ、今度から女の子の嫌がることはすんじゃねえぞ。ああ、今度からはキスとかおさわりだけにしとく。それも良くないけどな。それならいいんだろ。一番、やっぱここでやっちまおうよ。いや、飲むだけにします。おとなしく飲むだけに。いいキャラしてんな。仲間にしたいわ。仲間にした方が安全だろこいつも。さて帰るとするか。いや、ハロは便利だな、ね、この4人にたどり着ける仕事を紹介してくれるなんて、そう簡単には返してくれそうにないわよ。さすがに目立ちすぎたか。なんだこいつ。あー、いた。なんとかここを抜け出すぞ。ローマン通りあたりまで逃げりゃこいつらも下手に暴れねえはずだ。よし、行くぞ。よし、ってなわけで今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。